2026年4月から自転車の青切符制度の導入が閣議で決定されたニュースです。悪質な自転車の運転に対して反則金の支払いを求める、いわゆる青切符による取り締まりを2026年4月1日から始めることが閣議決定されました。警察庁は去年、道路交通法を改正し、自転車の交通違反に対して、車やオートバイと同様に反則金を設け、納めれば刑事罰を免れる青切符の導入を決めました。この青切符制度については、2025年4月から意見募集が行われ、その結果を受けて、2026年4月1日から制度が導入されることが17日、閣議決定されました。導入される自転車の反則制度は、16歳以上の運転者すべてに適用され、113の違反行為が対象となります。主な違反行為の反則金は、携帯電話を使用したり、持ったりしながら運転した場合などは12,000円、傘を差したり、イヤホンをつけて音楽を聴いたりしながら運転した場合は5,000円、信号無視は6,000円、逆走や歩道通行などの通行区分違反は6,000円などとなっていて、これらの額は原付バイクでの反則金と同額となっています。このほか、自転車固有の違反として、ブレーキのない自転車を運転した場合は5,000円、二人乗りや並走した場合は3,000円などと反則金が定められています。 뉴스 내용 잘 들으셨나요? 저희가 썸네일에 2026년 이후 일본 여행, 그리고 워킹홀리데이나 유학 준비하시는 분들 필독이라고 한 이유가 있죠. そうですね。韓国と違って、日本では交通費が全体的に高いので、それだけ生活の中で自転車が必需品だと言えるからです。여러분 잘 들으셨죠? 자전거는 필수품이니까 일본 유학이나 워킹홀리데이 가시면 자전거부터 알아보세요. 日本に着いたらまず自転車を買いに行くことをお勧めします。 저는 일본 유학 갔을 때 이 한국과 일본의 자전거 문화 차이를 확연히 느꼈거든요. 선생, 한국で 雨の日、自転車に乗っている人見たことありますか？雨の日はないですね。そうですよね。でも日本では雨の日、傘を差して自転車の運転をする人が結構多かったんですよ。あ、確かに結構います。最初にはそういう人たちがすごくかっこよく見えて、かっこよく見えました？はい、とてもかっこよく見えました。それで羨ましかったです。근데 어느샌가 저도 이제 알바 오가면서 우산 쓰고 이제 운전하는, 아주 능숙하게 운전하는 그런 저를 발견하고 굉장히 뿌듯했던 그런 기억이 있습니다. もういつの間にか日本人並みの自転車の運転スキルがついたのですね。はい、そうですよ。すごい。すごいですか？ すごいです。 그래서 제가 이제 뭐 학교나 학원에서 강의하면서 학생들한테 미나상와 지텐샤니 노레마스까? 뭐 여러분 자전거 탈 수 있나요? 이렇게 질문하면 학생들이 하이 지텐샤니 노레마스 대답을 하거든요. 그러면 여러분들 한 손으로 우산 쓰고 한 손으로 운전할 수 있어요? 이 질문까지 꼭 해요, 제가. 그러면은 그건 해본 적이 없는 것 같아요. 그러면은 저는 가능합니다. 이렇게 굉장히 잘난 척을 했던 그런 기억이 있거든요. 日本の留学で培った日本人並みの運転技術を自慢してたんですね。はい、そうなんです。面白い先生ですね。それじゃあもう一つ質問しますね。はい、どうぞ。先生は韓国でスカートを履いて自転車に乗っている人を見たことがありますか？ないですね。ないですよね。でも日本ではスカートを履いて自転車に乗る女性が結構見えたんですよ。確かに。日本ではスカートを履いて自転車に乗るのはごく普通のことだと思います。普通なんですか？私もスカートを履いてよく自転車に乗ってましたよ。
이게 처음에는 치마 입고 자전거 탈 때 속옷 보이면 어쩌나 すごく心配だったんですけど、이 치마가 너무 짧지 않은 이상 속옷은 안 보이더라고요. 私も下着が見える心配はあまりしたことなかったと思います。むしろ、スカートが短いよりも、ロングスカートやひらひらしたボトムスを履いている時の方が危ないんです。長いスカートやボトムスの裾がタイヤに巻き込まれて事故が起こることもあるので、皆さん気をつけてください。 그리고 또 기억나는 게 아이를 이 자전거 뒤 바구니 같은 의자에 앉혀서 어린이집 등하원하는 그런 모습도 인상적이었거든요. 自転車用のチャイルドシートのことですね。 아, 자이르도 시트ですか?はい。日本では子供をチャイルドシートに乗せるときにシートベルトとヘルメットもきちんと着用させることが義務付けられています。で、子供が2人いる場合は上の子を後ろのチャイルドシートに乗せて、下の子はハンドルのところにチャイルドシートを設置して乗せることもあります。日本のお母さんはすごいですね。ここで一つ。もしも日本で自転車を買ったら必ずしてほしいことがあります。何ですか?はい。それは自転車の防犯登録なんです。防犯登録?自転車を購入すると同時に防犯登録をしておくと、万が一、もしも盗難にあった場合、自転車がもしも見つかったら連絡が来るというシステムですので、ぜひ覚えておいてください。私も先生も日本で傘を差して自転車に乗ったり、すみませんと言いながら歩道を通ったりした経験がありますよね。あるある。でも2026年からはこういう乗り方は全部違反になるので気をつけなければなりません。あと、実は私は昔友達とよく二人乗りしていたのですが、これも違反になるそうです。 맞아요. 일본 애니나 드라마에도 이 친구가 뒤에 이렇게 서서 타는 장면 많이 나오잖아요. 이제는 그것도 못하게 돼서 일본 생활의 로망이 사라진 기분이에요. でも、安全が一番大切ですからね。아이, 가리마시다. 그리고 이 뉴스 댓글 보니까 카오리 선생님처럼 다른 일본 분들도 거의 정책에 동조하고 환영하는 분위기네요. そうですね。傘を差したり、イヤホンで音楽を聴いたり、スマホを見たりしながら電車に乗る、いわゆるながら運転はとても危ないですからね。 여기서 잠깐! 여러분, 나가라 운땡이라는 표현 아시나요? 일반적으로 동사의 맞수형에 나가라를 붙이면 뭐뭐 하면서 라는 뜻으로 두 가지 동작을 동시에 하는 것을 나타내는데요. 예를 들어 스마호 미나가라 운땡 시마스 라고 하면 스마트폰을 보면서 운전합니다 라는 뜻으로 스마트폰을 보는 행동과 운전하는 행동을 동시에 한다는 거고요. 또 다른 예로 온가쿠오 키키나가라 지텐샤니 노리마스 라고 하면 음악을 들으면서 자전거를 탑니다 라는 뜻으로 음악을 듣는 행동과 자전거를 타는 행동을 동시에 하는 걸 의미합니다. 즉 이렇게 운전에만 집중하는 것이 아니라 운전 외에 다른 행동들을 하면서 나가라, 부주의 운전을 하는 행위들을 일컫는 말이 바로 나가라 운땡이 되겠습니다. ミソン先生、説明ありがとうございました。ニュースに出てきた青切符という表現が韓国の皆さんには理解しにくいと思うので、青切符についても説明お願いします。 이번에는 뉴스에 등장하는 단어인 아오키프에 대해서 설명해 드릴게요. 일본에서는 교통위반 통지서를 위반의 정도와 처리 방식에 따라 색상으로 구분한다고 하는데요. 먼저 음주운전이나 무면허 운전, 뺑소니, 속도 위반 등의 형사처분 대상이 되는 중대한 교통위반에 대해 발부되는 통지서는 색상이 빨간색이고요. 아까키프라고 합니다. 아까키프가 발급된 경우는 형사 입건되어 전과가 남고 검찰 송치 후 재판 진행 가능성도 있다고 하네요. 두 번째로 단순한 신호 위반이나 안전벨트 미착용, 스마트폰 사용 운전 등의 비교적 경미한 행정처분 대상의 교통위반에 대해 발급되는 통지서는요. 색상이 파란색이고요.
아웃기프라고 합니다. 아웃기프가 발급된 경우에는 범칙금이 부과되고요. 기한 내에 범칙금을 납부하면 형사처벌은 면할 수 있다고 하네요. 마지막으로 위반 여부가 애매하거나 어린이 안전장치 위반 등에 대해서 벌금이나 과태료 없이 경찰이 주의 환기나 경고의 목적으로 발부하는 통지서는 색상이 흰색이고요. 시로키프라고 합니다. 시로키프는 형사처벌도 범칙금도 없지만 벌점은 가산될 수 있다고 해요. 색상으로 구분되는 일본의 교통위반 통지서, 이제는 구분하실 수 있겠죠? 2026年4月から自転車の青切符制度の導入が閣議で決定されたニュースです。悪質な自転車の運転に対して反則金の支払いを求める、いわゆる青切符による取り締まりを2026年4月1日から始めることが閣議決定されました。警察庁は去年、道路交通法を改正し、自転車の交通違反に対して、車やオートバイと同様に反則金を設け、納めれば刑事罰を免れる青切符の導入を決めました。この青切符制度については、2025年4月から意見募集が行われ、その結果を受けて、2026年4月1日から制度が導入されることが17日閣議決定されました。導入される自転車の反則制度は、16歳以上の運転者すべてに適用され、113の違反行為が対象となります。主な違反行為の反則金は、携帯電話を使用したり、持ったりしながら運転した場合などは12,000円、傘を差したり、イヤホンをつけて音楽を聴いたりしながら運転した場合は5,000円、信号無視は6,000円、逆走や歩道通行などの通行区分違反は6,000円などとなっていて、これらの額は原付バイクでの反則金と同額となっています。このほか、自転車固有の違反として、ブレーキのない自転車を運転した場合は5,000円、二人乗りや並走した場合は3,000円などと反則金が定められています。2026年4月から自転車青切符制度導入が閣議決定。2026年4月から自転車青切符制度導入が閣議決定。2026年4月から自転車青切符制度導入が閣議決定。悪質な自転車の運転に対して反則金の支払いを求める。悪質な自転車の運転に対して反則金の支払いを求める。悪質な自転車の運転に対して反則金の支払いを求める。いわゆる青切符による取り締まりを。いわゆる青切符による取り締まりを。いわゆる青切符による取り締まりを。2026年4月1日から始めることが閣議決定されました。2026年4月1日から始めることが閣議決定されました。2026年4月1日から始めることが閣議決定されました。警察庁は去年、道路交通法を改正し、警察庁は去年、道路交通法を改正し、警察庁は去年、道路交通法を改正し、自転車の交通違反に対して、自転車の交通違反に対して、自転車の交通違反に対して、車やオートバイと同様に反則金を設け、車やオートバイと同様に反則金を設け、車やオートバイと同様に反則金を設け、納めれば刑事罰を免れる。納めれば刑事罰を免れる。納めれば刑事罰を免れる。青切符の導入を決めました。
青切符の導入を決めました。青切符の導入を決めました。この青切符制度については、この青切符制度については、この青切符制度については、2025年4月から意見募集が行われ、2025年4月から意見募集が行われ、2025年4月から意見募集が行われ、その結果を受けて、2026年4月1日から、その結果を受けて、2026年4月1日から、その結果を受けて、2026年4月1日から、制度が導入されることが17日、閣議決定されました。制度が導入されることが17日、閣議決定されました。制度が導入されることが17日、閣議決定されました。導入される自転車の反則制度は、導入される自転車の反則制度は、導入される自転車の反則制度は、16歳以上の運転者すべてに適用され、16歳以上の運転者すべてに適用され、16歳以上の運転者すべてに適用され、113の違反行為が対象となります。113の違反行為が対象となります。113の違反行為が対象となります。主な違反行為の反則金は、主な違反行為の反則金は、主な違反行為の反則金は、携帯電話を使用したり、持ったりしながら運転した場合などは12,000円。携帯電話を使用したり、持ったりしながら運転した場合などは12,000円。携帯電話を使用したり、持ったりしながら運転した場合などは12,000円。傘を差したり、イヤホンをつけて音楽を聴いたりしながら運転した場合は5,000円。傘を差したり、イヤホンをつけて音楽を聴いたりしながら運転した場合は5,000円。傘を差したり、イヤホンをつけて音楽を聴いたりしながら運転した場合は5,000円。信号無視は6,000円。逆走や歩道通行などの通行区分違反は6,000円などとなっていて、信号無視は6,000円。逆走や歩道通行などの通行区分違反は6,000円などとなっていて、信号無視は6,000円。逆走や歩道通行などの通行区分違反は6,000円などとなっていて、これらの額は原付バイクでの反則金と同額となっています。これらの額は原付バイクでの反則金と同額となっています。これらの額は原付バイクでの反則金と同額となっています。このほか、自転車固有の違反として、このほか、自転車固有の違反として、このほか、自転車固有の違反として、ブレーキのない自転車を運転した場合は5,000円。ブレーキのない自転車を運転した場合は5,000円。ブレーキのない自転車を運転した場合は5,000円。二人乗りや並走した場合は3,000円などと、二人乗りや並走した場合は3,000円などと、二人乗りや並走した場合は3,000円などと、反則金が定められています。反則金が定められています。反則金が定められています。